はようございます。おはようございます。今日も9時半になりましたので始めていきましょうか。今日は私ファスティング期間中なので、今4日目かな、1日目準備食、2日目3日目何も食べない、ジュース飲んだりはしてたんですけど、で4日目今ここです。でまだ何も食べてなくて、まあ今日ぐらいからご飯食べ出そうかな、お粥とかから始めようかなと思ってます。でまあ今流行りのファスティング酵素ジュース飲んだりとかのファスティングではなく、どっちかっていうとアーユルヴェーダ的な理論をもとにやってるんですけど、まあ、それでもなんかジュース飲んだりとかはアーユルヴェーダにはないのでアレンジはしてますが、ということでファスティング中なので、激しく動くことがちょっとしんどくなっちゃうかなと思うので、今日は座ったまんまのヨガにしようと思います。でお仕事中とか疲れた時にこう座ったままできるようなものにしたいなと思うので、こうながらヨガ的にやってもらえてもいいんじゃないかなと思います。で私最近ちょっと体の使い方を考え直していて、今日もポイントでシェアしたいんですが、こう、まあ、いつも言ってることではあるんですけど、腕を伸ばす時に、腕を上げる時にこう腕だけで上げるんじゃなくて、こうもう全体として上げる。で腕の、付け根ってこう肩とか、まあ、ここにもつながってるんですけど、全体で上げるっていうふうにお伝えしてるんですけど、体の中心部コアからコアを起点にして腕を上げるようなイメージを今日さらにしていってもらえたらなと思います。なのでそうやってコアを意識しながら丁寧に動かすことで、よりシンプルな動きでも内側に効かせられる、アプローチできるものになると思います。やっぱりどうしても動かそうとすると頑張ってしまって、こう固めて動かしてしまうと思うので、こう外側はリラックスさせながらコアを起点に動かす、コアを起点に動かす、ちょっと意識してみてやっていきましょう。では今日あれか、座るヨガだからあんまり離れなくても大丈夫ですね。お尻の骨を重たく下ろして座っていきます。今日呼吸法も途中で入れたいと思います。で重たくお尻の骨を下ろしてから背骨を一つ一つ積み上げていきます。肩を少し動かして、首も少し動かして、では目を閉じていきます。呼吸を整えて、では胸の前で手を合わせて今日も始めていきたいと思います。よろしくお願いします。ではまず動いていきましょう。両手を前に伸ばして手のひらで前を押していきます。前の空間を押していきます。その時に腕だけで押すんではなくて、今日も最初に言った時のように内側コアを意識して、コアを起点にして前をぐっと押していきます。そうすると何て言うのかな、体全体を使っている感覚があるんじゃないかなと思います。こう腕だけで押すとこう固めてしまう、内側コアを起点にして外側、体の外側リラックスさせて前の空気を押していく。で呼吸はゆったり。では、手の甲を前にして内側を起点にして手の甲を前にぐーっと優しく押し出していく。では吐く息を下ろします。吸い気、左腕を長く伸ばしてコアを起点にして、もうここ
この中心から腕が始まっているような意識で伸ばして、吐く息右手でサポートしながら少し倒していきます。これも自分の体の重さで少しずつ倒れるように、動かしてギュッと動かすのではなくて、コアを中心に動かしていく、体の重さを少しずつ右側に預けていきます。では肘ポキンと折り曲げて、これもコアを中心にして、肘が一番遠くを回るように優しく力を緩めながら回していきます。で、呼吸を、あ、動いてるな、効いてるなって思うところに通していきます。ゆっくり効いてるところに呼吸を通しながら、では次の水着でもう一度左腕を頭の上の方に優しく伸ばします。コアを起点にして、そうすると体全体を使って左腕を伸ばしている形。では吐く息で正面に戻ります。吸い息、右腕を長く伸ばして、コアを起点にして右腕を長く伸ばす、優しく伸ばします。固めて伸ばさないように。で、吐く息で左手でサポートしながら、体の体重を少しずつ左に乗せていく。で、そこで呼吸します。右の骨盤が重りのように重たく大地に降りて、そこから体の中心から右腕が優しく天井に引っ張られるように。で、そこで肘ポキンと折り曲げて、ぐるっと回していきます。で、効いてるな、動いてるなっていうところに呼吸を通してあげて、次の吐く息が終わったら吸う息、右腕をもう一度頭の向こう側に優しく引っ張られるように。では吐く息、正面に戻ります。両手膝に置いて吸う息、お尻の骨を重たく下ろして、胸の真ん中引っ張られるように、胸のもう中の方から引っ張られるように胸を開いていきます。で、肩リラックス、ストーンと下ろして、ほっぺたから肩遠ざけます。吐く息、次は腰の後ろを後ろから引っ張られるように、しかもその腰のもう体の中心の方から引っ張られるように、吸って前にゆっくり丁寧に動かします。体の内側を起点に、吐く息、後ろへ、吸って前に、吐いて後ろ。この動きをもう少し、大きくしていきます。吸う息、両手マットに置いてカップの手、胸開いていきます。で、骨盤を少し前に倒すようにするんですが、力でグイッとせずに内側から引っ張られるように、で、胸の真ん中も斜め上から引っ張られるように、吐く息、背中丸く後ろから腰を引っ張られるように、吸い息、前に引っ張られて、吐いて後ろ。吸い息、両手上に内側から長く伸ばして、力入れずに、吐く息、両手カップの手で前に置いていきます。あ、見にくいと反対側にしますね。前に置いていきます。吸い息、背骨長く斜め前から引っ張られて、力抜いたまま吐く息で一歩一歩前に歩いていきます。吸う息、起き上がって両手を長く上に、吐く息、両手お尻の後ろでカップの手で置いて、一旦吐いたら吸う息、胸が天井から引っ張られるように、胸の中心、
内側から引っ張られるように、こう背骨を固めて伸ばさないように、中から引っ張られるようにします。では吐く息戻ります。もう一度いきます。吸息上に、吐く息両手カップ、前に前に歩かせて、胸の真ん中を、大地から優しく、大地に優しく重さ、自然な自分の重さで下ろしていくように。吸息状態を起こして両手長く上、吐く息両手お尻の後ろ、吸息胸の真ん中、天井から優しく引っ張られるように。こう固めてやることってすごい簡単なんですよね。骨盤グッと前に出して背骨をグッと固めて伸ばすではなくて、優しく引っ張られるように。では吐く息正面に戻ります。吸息両手横から長く頭の上に、これも内側から起きて、に両腕を長く伸ばして、吐く息右にねじって、これも内側を起点に優しくねじっていきます。吐く息両手を下ろして、左手右ももの外側、右手お尻の後ろ、吸う息で背骨を優しく頭のてっぺんを天井から引っ張られるように、吐く息で内側からゆっくりゆっくり優しくねじっていきます。呼吸を、通してあげて、次の吐く息が終わったら吸う息正面に戻って、両手を長く上、吐く息背骨の、根元の方から丁寧にねじって両手を下ろしていきます。吸う息で頭のてっぺん、天井から優しく引っ張られて、吐く息優しくねじっていきます。で、効いてるな、伸びてるなって思うところに呼吸をたくさん通してあげます。次の吐く息が終わったら吸う息両手上に、もう一度いきます。吐く息右側に、吸って頭のてっぺん、天井から優しく引っ張られて、吐く息少しずつ優しくねじります。次の吐く息が終わったら吸う息正面に戻って、吐く息左へねじります。いくつか呼吸して、では吸って正面に戻って、両手上に、吐いて胸の前で合掌、吸い切り、両手横から長く頭の上、内側を起点に腕を優しく伸ばします。吐いて胸の前で合掌、吸い切り、両手上に、吐いて胸の前で合掌、吸い息内側を起点に腕を長く長く引っ張られて、吐いて胸の前で合掌。もう一度いきます。吸い息両手長く頭の上に、吐いて胸の前で合掌、両手下ろします。足の裏を合わせて、両手指先を持ってパタパタパタ、では両足を長く前に伸ばして、では右足引き寄せてぐるっと回していきます。反対回りもゆっくり、これも足だけ回すんではなくて、内側から足がつながっていることを意識しながら、お腹の奥の方を起点に足を回していきます。では右足
伸ばしていきます。では左膝を胸の方に寄せて、お腹の奥の方から足が始まっている意識をして回していきます。股関節を回そうとかするんではなくて、内側を起点に足を回して、反対回りも内側を起点に足がつながっている。では左足戻していきます。バタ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 。では、膝を曲げて足幅骨盤幅ぐらいにしています。吐く息で、両膝を左側にパターンと倒していきます。これも、力で倒すのではなくて、両足の重さをゆっくり左側にかけていきます。でそこからその足そのまま、体の内側から肩につながることを意識しながら、右肩を後ろに優しく引っ張られるように、では吸って正面に戻って反対側行きます。吐く息、両足の重さを右側にゆっくり乗せていく。これ力でかけるの、やるのすごい簡単ですよね。パタンって下ろせることはできるんですけど、そうじゃなくて体の外側は、リラックスさせたまま、右足左足の重さをゆっくり右側にかけていきます。でそこから体の内側から肩につながっていることを確認しながら、体の内側から右肩がつながって、右肩が後ろから引っ張られるように、呼吸します。では吸う息正面に戻って、吐いて、あぐらになっていきましょう。あっという間に時間が経っちゃいますが、でもう一度お尻の骨を重りのようにズドーンと下ろして、これもこうギュッて自分の力で下ろすんではなくて、重りって自然にこう砂の上に下ろすとズブズブって沈んでいくじゃないですか。その要領でお尻の骨を下ろしていきます。でそこから背骨を一つ一つ積み上げて、頭のてっぺん天井の方から優しく引っ張られるように、でそうすると自然に背骨の間の空間ができて、呼吸がたくさん巡っていきます。では呼吸法に入っていきます。まずは自然な今の呼吸を味わっていきます。できれば鼻呼吸、鼻詰まってたりしていてしんどい方は、吐く息口から行ってもらったり、口呼吸になってしまったりしてもしょうがないですよね。今の時期はで、お腹にぎゅっと力が入っていないか、お腹に力が入っている気がしたら、両手をお腹の上に乗せて温かさを伝えてあげて、お腹の力を緩めていきます。ではゆっくり呼吸を深めていきます。吐く息を長くしていきます。お腹が薄くなってお尻の骨がさらに降りて、吐き切ったら吸い切り、下腹から順番に入れていきます。下腹、お腹、胸、肩、背中にも入れて、上半身パンパンに入った、少し肩が上がったところで呼吸止めて、呼吸止めてから重心を下に下ろします。そこから吐いていきます。鼻から細く長く、またお腹がぺったんこになっていって、吸い気、下腹、お腹、胸の順番、それぞれの呼吸の速さ長さがあると思います。私のペースに合わせなくて全然いいです。吸い気、吸い切ったら重心を下ろしてから鼻から吐いていきます。吐き切ったら吸い気、吐く息、体
中の呼吸を新しく、体中の空気を新しくしてあげるイメージで、あと3呼吸ほどしていきます。呼吸の音を聞いたりして、呼吸に集中して、最後の吐く呼吸が終わったら自然な呼吸に戻していきます。目を閉じたまま今の呼吸の感覚に少し意識を向けて、前で手を合わせて指を組んで手のひら返して伸びます。手のひらで優しく天井を押していく、こう固めて押すのではなくて優しく天井を押していく。でお腹の奥の方から腕がつながっていることを意識しながら優しく押していきます。でお腹の方を起点にして右側に少し倒れて、吸って正面に、吐く息お腹を起点にして左側に少し体重乗せて、吸って正面、お腹を起点にして腕を長く天井から引っ張られます。吐いて両手膝の上に脱力します。大きく吸って大きく吐きます。では胸の前で手を合わせて呼吸を整えて、吐く息頭を前に、今日もこの時間を取れたことに感謝をして、今日のインスタライブここまでにしたいと思います。今日もありがとうございました。